おや、この生き物は何でしょう。擬態しています。危うく見逃すところでした。葉っぱを持って近づいてみましょう。どうやらツチガエルのようです。まだバレていないと思っているのでしょうか。触ると臭い汁を出します。これは天敵から身を守るためです。しかしお腹が減ったサギのような鳥類にはあまり意味がありません。どこにでもいそうなカエルですが、場所によっては絶滅危惧種です。アリを好んで食べるため葉っぱには見向きもしません。警戒心はかなり強い方ですが、仲良くなれそうです。葉っぱで誘っているのですが、全く興味がありません。蛇に睨まれたカエルとはこのことですね。さて、そろそろお家へ帰りましょう。また明日も会えるといいね。